皆さんこんにちは、ランダムです。こちらは P2001 と呼ばれるポータブル電源で、現在多くのメーカーさんがこの電源の OEM 品を発売されてるんですけども、今回ね、なんとこちらのモデルの新モデルの方が発売されましたんで、今回ね、こちらの電源の方がどんな感じで進化したのかっていうのをね、見ながら紹介の方させていただきたいというふうに思います。はい、ということでね、早速電源の方をね、紹介していきたいと思うんですけども、こちらはエコプレイさんの 2400W ポータブル電源っていうものですね。ちなみにね、型番は SYD2400 っていうものとのことです。で、容量が 2048Wh で、電池はリン酸鉄リチウムイオン電池を採用。で、回数はね、3500回以上で 80% の容量の確保がされてて、出力に関しては AC100V で 50Hz、60Hz 切り替え可能の定格 2400W で瞬間最大 4800W。寸法や重量は P2001 よりも小さくなって軽くなってます。で、充電はね、切り替え式の機能がついてて 300W から 1100W まで切り替え可能で AC で最短 1.8 時間で満充電可能となってて、 DC ソーラーパネルの場合だと 11.5V から 50V までの範囲でパネルの接続が可能で、最大 500W でね充電可能とのことです。はい。で、特殊な機能としては充電速度の切り替えが可能で、防水防虫防塵機能、あと無停電源装置 UPS 機能が搭載されているとのことですね。はい。で、本体の方ね、見ていこうと思うんですけども、まず電源入れましょう。電源こちら長押しをすると、はい、ピッといってね、メイン電源入りました。液晶パネルはパーセント表示で、この状態で何時間動くかって出てるんですけども、この状態で99時間以上動くみたいです。で、こちら入力ワット数で、入力ワット数にもヘルツ書かれてますね。周波数 60Hz 書かれてますね。で、出力ポートの方も周波数が書かれてて、こちらはね、切り替え可能という風になってます。はい。で、左側からなんですけども、こちらが DC 出力で 12V10A と、XT60 の形式のもので 12V25A 出せるそうなんですけども、実はね、ちょっとここの部分にさせるアダプターとかね、僕持ってないんで、ここの出力はちょっと実験できません。はい。で、下側にはね、12V3A のものが2つあって、こちらもね、しっかり蓋ができるようになってます。だからね、防塵機能はバッチリですね。で、DC のオンオフはこちらですね。DC をオンにしたら、ここでね、待機可能時間が87時間で出ました。ですので、100% だと174時間になるんで、DC をね、オンにした状態での待機消費電力は 11.63 なんで、約 12W ぐらいね、1時間あたり消費してるみたいです。はい。で、この状態でボルテチェッカーをつなげてみると、はい、出ました。 13.6V ですね。ちょっと高めではあるんですけども、DC 接続の冷蔵庫も炊飯器もバッチリ動く電圧ですね。はい。で、真ん中はライト。眩しい。 OK。 で、こちらが USB ポートなんですけども、こちらもね、しっかりキャップで蓋されてますね。で、面白いのが、もうね、QC3.0 なんで USB の速い分ですねが2つ、あと PD、 要するにタイプ C のポートで 20W の出力のものが2つ、あとここもねタイプ C のものなんですけども、こちらはね 100W と 20W が1ポートずつですね。はい。で、こちらもね待機電力ちょっと気になるんで見てみましょう。そしたらオンにしましたら99時間で変わらないんで、ここね待機電力はもう 10W 以下ですね。はい。だいぶ低い状態だと思います。よし。で、こちらが側面なんですけども、今までのね P2001 と違って、今回のこちらの2400の電源はここですね、上側にファンがついてるんですけども、ここはね、使用時は必ずカバーを開けてくださいってなってるんで、開けて使用するタイプになってますね。はい。で、ここにねファンが2つあります。音はどんな感じなんでしょうね。またね後で聞いてみたいと思います。で、ここが AC 出力ポートですね。定格 2400W で瞬間最大 4800W 利用可能で6口ありますね。で、ついでにね AC 出力見ておきましょう。はい、 AC をオンにすると、はい、そしたらねカチッという音がして、ここになんかマークがついて AC がオンになりました。で、この状態だと36時間ぐらい持つのかな。ですんで、満タンだと72時間ぐらい持つんで、計算してみると2048割る72時間ではと。はい、これですね。28.4444 なんで、AC オン時の待機消費電力は
30Whぐらい1時間あたりね使ってるというふうになりますね。はい。で AC 出力に関してなんですけども、今ね 60Hz で出力されてるんですよね。でこれはね切り替え可能で、ここのボタンだと思うんですけども、ここ長押しかな。はい、はい、そしたら、ね、点滅が始まるんで、ここでシングルクリックすれば、はい、変わりました。アウトプット 50Hz でインプットも 50Hz ですね。ですので、ね、50Hz の地区の方はここをね、50に変えておく必要があるみたいですね。ですので、西日本にいるときには 60Hz に切り替えて充電をして、東日本にいるときには 50Hz に切り替えて充電する必要があるみたいですね。なるほど。でちなみにね、ここは西日本なんで、長押しからのシングルクリックで 60Hz。簡単ですね。ちょっとね、気になるんで出力も見ていきましょう。はい、ボルトチェッカーですね。これを挿してみると、はい、104ボルトですね。バッチリ出ます。はい。ちなみに、この電源はね、110ボルトと100ボルトの切り替えも可能で、その切り替えはね、この電源ボタンを10遍押すそうです。そしたら、はい、もうパッと上がりました。115ボルトになりましたね。これでね、今もう115ボルトの出力になってます。はい、簡単です。で、でもね、100ボルトの方が使いやすいんで、100に戻します。はい、戻りました。ちなみにね、普通の一般的な家電は110ボルトで使ったら、あんましよろしくないんで、なんか消費電力多いなというふうに思いましたら、110ボルトになっている可能性もあるんで、そこはね、自分たちで確認ね、されてみる方がいいと思います。はい。で、背面はこんな感じですね。こちらにはね、さっき僕が読み上げたスペック等が全部書かれてます。45度以上の高温環境に行ってくださいってなってるんで、夏場は、締め切った車内にはね、放置するのはちょっと考え物なんですけども、車内の日陰の方にね、置いとけば大丈夫なんじゃないかなというふうに思います。はい。で、こちらがね、反対側なんですけども、こちらも蓋がついてて、ここはね、多分空気の取り入れ側なんじゃないかと思います。はい。で、使用時はね、このカバー開く必要があります。で、あと、下側が、AC 充電とソーラーパネルやね、シガーソケットの充電のポートですね。はい。充電に関してはね、こちらの方にもう分かりやすく書いてあります。で、本体の上側には P2001 シリーズと同じように蓋がついてて、この中にはね、ケーブル類がしまってあります。で、シガーソケットケーブルに、ソーラーパネルのケーブル、ちょっと短めですね。で、AC 充電用ケーブルですね。もうね、この部分はでかい羊羹じゃなくてね、ケーブル1本でいけるんで、ありがたい部分ですね。はい。よし。ということでね、本体はバッと見たんで、次はね、充電実験いってみましょう。パッと準備します。よし。じゃあね、シガーソケット、充電実験してみましょう。充電口がこっちなんですね。で、こう挿してエンジンをオンすると、はい、充電がね開始されましたね。90から95ワットぐらいで充電されてます。この状態だと満充電までに、残り1000ワットアワーを15時間ぐらいでね充電してくれるそうです。よし、ということでね、走行充電問題なさそうなので、次のね実験の方行ってみたいと思います。はい、ということでね、お次はねソーラーパネルの充電実験行ってみたいと思います。で、斜めの径はね300ワットの家庭用のパネルが積んであるんで、この分で実験しようと思うんですけども、今日ね天気はもうすごい快晴ですので、しっかり発電できるんじゃないかと思うんですけども、果たしてどうでしょうか。はい、P 言いました。はい、175ワットぐらいで発電されますね。すごいです。バッチリですね。今ね3時ぐらいなんでちょっと発電量低めではあるんですけども、でもねすごい速度で充電されてます。はい。で、ちなみにね、この電源は12ボルトから50ボルトまでで、最大500ワットのパネルに対応してるんですけども、120ワットぐらいから500ワットぐらいまでのねパネルだったらどれでもつけれるっていう格好の電源で、ソーラーパネルのね充電に関してはすごく幅広く対応してるんで、これはねすごくいいんじゃないかというふうに思います。はい。ちなみにこの状態だったらあと7時間でね満充電にしてくれるそうです。はい。よし、じゃあね最後に AC でのね充電実験いってみましょう。で、このね前のモデルの P2001 シリーズは AC での充電は1100ワットとかのね固定だったんで、それでね出力のある場所じゃないと充電できなかったんですけども、今回こちらのモデルはここでね入力ワット数が切り替えれるようになってますんで、こちらをね切り替えながらね充電実験ちょっとしてみたいというふうに思います。はい。よし、ということでねいきます。せーのと。
ピッと音が鳴りました。はい、ということで充電開始されたんですけども、今ですね、メモリとかがないんで分かりづらいんですけども、今 300W になってます。こちらね、ちゃんとこちらの数字 300W 出てますね。なんですけども、壁コンセントからの電源は 335W になってます。これはね、延長ケーブル使っててからボルト数が下がってるからですね。はい、よし、じゃあね、次々行きましょう。充電ワット数変えてみますね。300、500、700、900、1100に変えれるんで、次500にするとこうか。はいはい、500に、ね、切り替わりました。もうこの状態で 500W で充電されてます。でこれだとね3時間で充電完了するそうです。早い。次じゃあ 700W に変えます。よっと。はいはい、 700W になりました。この状態だとね2時間で充電完了するそうです。で 700W に変えたら 93V まで下がりましたね。こちらがボルト数が下がる傾向ありますね。じゃあ次、900いきます。メモリがないんで分かりづらいです。よいしょ、はい、900。はい、900になりました。この状態だとね、あと97分ぐらいで充電完了するそうです。早い。でもね、またボルトが下がって 960W ぐらいのね、消費電力に変わりました。で、最後にね、1100W にします。よいしょ。はい、1100になりました。すると、実はね、1100W になってもね、ここ 1000W なんですけども、これはですね、ここですね、こちらのボルト数が下がっちゃってるんで、こちらね、1100W で入ってきてない状態になってるみたいです。はい。ですんでね、ちょっと、これで、このままじゃちょっと性能がわからないんで、壁コンセントのね、ある方にちょっと移動してみたいと思います。よし、ということでね、壁コンセントのあるところにちょっと移動してきたんで、こちらでね、実験続けたいと思います。で、こうですね、あれそうね、逆でしかつかないんですけども、ごめんなさい。これでやらせてください。こう刺しました。ボルトチェッカーもつけて、見てみると、はい、こちらはね、94V ですね。ああ、なるほど。やっぱり下がっちゃうんですね、これは。うちのコンセントがね、ちょっと弱いのかな。ボルト数下がってますね。なんですけども、こちらはね、1000W を超えてから充電できてます。ですんで、1000W 以上で充電するにはね、環境が大事なようですね。はい。でも、とりあえずこの状態で、残りの 50% ぐらいを83分で充電可能と出てるんで、あと1時間23分ぐらいでね、充電できるみたいですね。じゃあね、この状態で満タンになるまでね、しばらく放置してみたいというふうに思います。はい、30分ぐらい経過したんで、今ね、降りてきました。こうしたらね、充電はね、順調に進んでるんですけども、ファンが回ってる風な感じがあるんですよね。で、あれと思ったら、使用中は横の分を開けないといけないのに、僕閉めたまま充電したんで、ちょっとね、今から開けてみようと思うんですけども、こっちも。はい。開けてみました。そしたらね、熱がこもってるせいかもしれませんけども、結構な音でファンが回ってますね。ファンの音がね、今開けて少ししたら小さくなりました。熱がね、こもってたみたいです。ちなみにね、結構熱い空気が出てます。はい、しばらくしたらね、ファン、もう音がね、相当小さくなりました。今ね、ほとんど回ってない状態です。ですのでね、音は、こんな感じですね。あったかい空気が出てるんですけども、ファンはね、もう音がしない程度で回ってます。で、あとね、20% で47分ぐらいで充電できるそうなんでね、しばらくね、この状態で放置しておきたいと思います。はい。はい、ということでね、小1時間ぐらいね、経過して、今降りてきたらね、充電完了しました。100% になってますね。はい。でね、もうね、ファンも止まっててから、おとなしい状態ですね。よし。ということでね、完璧にね、充電できたんで、場所をね、移動してから、いよいよね、AC 出力のね、実験の方、行ってみたいと思います。準備します。はい。ということで、準備ができました。ヒーターが瞬間最大 1800W の、定格 1200W ぐらい。こちらが 900W のポットと、さらにね、IH クッキングヒーターつけて、温度上げていって、どんな感じで動くのかというのをね、見ていこうと思います。はい。もう行きましょう。せーの。OK。はい。オンになりました。はい。1600W 超えました。けどもね、問題なく動いてますね。はい。ここからね、徐々に下がっていきます。はい。1100W ぐらいですね。OK です。で、この時のボルト数が 100V ですね。104V だったのが 100V 下がりました。少し下がりましたね。で、続いて、電気ケトルをオン。これ 900W です。そしたら、はい。ちょうど 2000W ぐらいになりましたね。でもね、内部の方、ファンとかも回らずに、問題なく動いている状況です。すごい静かです。だから、電池のセルがね、
温まってからファンが回る仕組みのようですね。はい。で、ちなみにね、100V のままです。で、これからね、200W ぐらい上がったら、定格消費電力を超えるんですけども、どれぐらいで落ちるのかね、試してみましょう。加熱でいきましょう。加熱をオン。で、これからね、上げていきましょう。今 2000W ちょうどです。1から2へ。そしたら、はい、2400W ぐらいになりました。あ、そうか。これが定格出力ですね。2400W ぐらいが。オンオフを繰り返しますね。じゃあね、3にしましょう。はい、火力3。すると 2400W ちょうどぐらいになりました。問題なく動いてますね。ファンもね、今止まってます、これ。完璧に。やっぱり中のね、電池のセルの温度が上がってから回るようです。はい。で、この状態だったら、3台ともね、起動した状態で36分間はね、動かすことができる。とのことです。なかなか高性能ですね、これは。じゃあね、ちょっと続けましょう。もう一段階。せーの。はい。なかなか超えませんね。なんでだろう。よく見たら、ボルトの調整が入ってますね。93ボルトぐらいまで下がってるんで、2400ワットをね、超えないような感じで、ちょっと調整が入ってるような感じがします。はい。で、じゃあね、最後の最強にピッとしますと、これはもうね、確実に2400超えるんですけども、おっと、最強にすると、こちらのね、ボルト数が下がってしまったようでから、通電がね、止まりました。なるほど。ですね、2400ワット以上にはね、なりにくいような格好になってみたいですね。ちょっとね、ボルト数の加工が見られました。はい。ですので、ちょっとなんだろう、全開状態ぐらいで使用する際には、精密機器等はね、使わない方が良さな感じですね。はい。OK です。わかりました。で、ちなみに、今ね、こちらの方、ファンね、回り始めました。熱い空気もね、出てきてます。ですので、やっぱりね、こちらの電源は、ワット数じゃなくて、内部のね、現地の温度で、ファンのね、オンオフを切り替えてるみたいです。はい。情報ね、分かってよかったです。よし、ということでね、出力がバッチリあることが分かったんで、最後にね、料理を作ろうと思うんですけども、もう今回はね、セカンドチャンネルなんで、ちょっとね、すごく簡単に手抜きな方法で、料理の方をね、させてもらいたいというふうに思います。はい、準備します。はい、ということでね、料理の準備してきました。今日はね、11月29日で肉の日なんでね、お肉をね、たくさん買ってきました。もちろんね、大好きな汁付きで、ニンニクたっぷり、野菜たっぷりのね、お肉たちです。はい。で、あとご飯なんで、今日はね、こちらをレンチンで温めて、これをね、IH で調理して、丼にできるかな。そんな感じでね、いただきたいというふうに思います。はい。まずはね、フライパンからいきましょう。くっつきにくいホイールをセット。で、あとね、同時にこちらもいきましょう。こちらはね、500W で6分でいけるそうです。よしよし。よいしょ。ここはね、600W 圏内でした。だから5分ですね。はい。じゃあね、これでいきましょう。600W で5分。スタート。OK。電子レンジ動き出したんですけども、消費電力 1000W ぐらいですね。OK。で、同時にね、こちらも焼きましょう。で、こうですね。大量。蓋をしておきます。で、この時のね、消費電力は 1500W ぐらいですね。はい。IH も電源もね、すごく安定します。あ、こちらに先にできましたね。よいしょ。もう5分経ちました。中はどうでしょうか。よっと。おー、美味しそう。すごくね、上手できてます。OK。で、あとね、ご飯も温めておきたいんで、入れて、もうね、同時に行きましょう。はい、2分。あー、うまそう。めちゃくちゃ美味しそうです。もうね、それにしてもポータブル電源すごいですね。どこのメーカーさんのね、電源でも、もう普通にね、IH とレンジ同時に動かしてもね、料理ができる時代になったんで、本当に驚きです。はい。よいしょ。ご飯もね、できました。よっしょ。OKOKOK。もう熱々です。こっちももうそろそろいいですね。よし、いいでしょう。OK。ということでね、お酒のあてとご飯と料理がね、完成しました。ちなみにね、かかった時間は、10分ぐらいではあるんですけども、この時のね、電池残量が 73% なんで、15% でね、料理できましたね。で、ちなみに、ファンの音はこんな感じです。結構静かです。ですね、これぐらいの音だったら、車内にこもって料理を作ってもね、全然うるさくないです。はい。バッチリですね。OK。よし、ということで、料理も美味しそうにできたんで、ご飯いただきたいところではあるんですけども、その前にね、まとめの方に入らせていただきたいと思います。
はい、ということでね、今回はエコプレイ社さんのポータブル電源2400のレビュー動画だったんですけども、いかがだったでしょうか。実際ね、使ってみた感想なんですけども、今までのね、P2001 シリーズと比べてから、防塵性が上がって、静音性も上がって、充電ワット数もね、変更できるようになったんで、めちゃめちゃ進化してるなというふうに思いました。ですので、車中泊にもね、すごくいい電源だなというふうに思ったんですけども、ちょっとね、僕今回1点気になった点がありまして、それが、蓋の部分なんですけども、こちらね、防塵のためについて、排熱はしっかりしてるんですけども、使用時はね、開けとかないといけないんで、車に積む際にはね、余分にこんだけずつの出っ張りがいるようになるんで、どっかにね、端っこの方に置いてっていうことがしづらくなってるんで、この点がね、1点残念かなというふうに思いました。はい。なんですけども、本当にね、サイズも小さくて軽くて、容量もね、2048W もあるのに、16万円台ぐらいでね、購入できたりしますんで、皆さんもね、2000W 級の電源で、安くて性能がいいものを探される方にはね、すごくいい電源だと思いますんで、もしね、興味がありましたら、動画の概要欄の方にリンクを貼っておきますので、皆様ね、そちらの方から商品の詳細の方、確認されてみてください。はい。こんな感じですかね。ちなみに家電全部きっちり動くんで、費用対効果はね、めちゃくちゃ高いと思います。はい。ということで、今回この辺でご視聴ありがとうございました。今からご飯いただきます。